はい、こんにちは。2019年の日本医科大学の全科式の問題なんですけども、実際の問題には、このような誘導がついていて、で、まあ、この誘導があった方が解きやすいよっていう方は、まあ、この誘導をご覧になって、まあ、その流れに沿って解いてみていただくのもいいかと思うんですけど、私にとってはこの誘導、まさるっこしいよと。っていうか、そもそも、この誘導を通り解くと、結局 CN からまた元に戻っていかなきゃいけない。非常に面倒なんじゃないかなという気がするんで、自由に解かしてくれということで、私は自分勝手に解きたいと思います。で、これまあ、全科式ってのはそもそも解けるように作られてなければ解けないんで、解けるようになってるはずということは、この式って、まあやっぱり AN プラス1、足す F カッコ N 足す1、イコール、まあこの2を尊重して2カッコ AN プラス F カッコ N っていう格好に変形できるんじゃないなと。で、この場合の F カッコ N ってどんな式なのって言ったときに、まあ、この辺見れば、N の一次式と、まあ、指数の式が混じった格好で、まあ、グラフに書けと言われたら書けなさそうな式ですけども、まあ、式にするのはそんなに難しくないかなと。F カッコ N と F カッコ N たす1が、まあ、N の一次式。で、まあ、係数はもちろんわかんないから、PN。で、そうするとこっちは P カッコ N たす1で、定数も出てきちゃうんで、じゃあまあ、定数なんかくっつけておくかと。こうやってと。で、今度は指数の、N の指数の式は、まあ、4の N 乗で、こっちは4の N たす1乗になって、で、まあ、ついつま合わせるのにやっぱり係数が必要かなってんで、R と。で、もしとけば。で、ここにこのらを代入して、うまく PQR、ついつま合わせて、こうなるように変形すればいいんじゃないのと。なんで、AN プラス1プラス P カッコ N たす1たす9たす、じゃあこの1はもう前に出しておいて4の N 乗にしたいから 4R4 の N 乗イコール2カッコ AN たす PN たす9たすR4 の N 乗と。そしたら、AN たす1は、2AN で、これを全部こっち、これも展開しながら整理すると、じゃこっち先やりましょうか。プラス 2PN。で、まあ、こっちもじゃあ、次数があった順に、マイナス PN ですよね。まあ、じゃあそれも計算しながらやっちゃおうか。1次、N の1次が、2PN 引く PN だからプラス PN。で、定数は、29。プラス29で、で、マイナス P、マイナス9ですよね。なんで、マイナス P プラス9と。で、指数の部分は、2R4 の N 乗引く 4R4 の N 乗だから、マイナス 2R4 の N 乗。ってことは、元の式とついつま合わせるには、P が3。そうすると、マイナス3プラス9。定数は0なんで、9も3。で、マイナス 2R が1になってればいいんで、R イコールマイナス2分の1と。なれば、AN プラス1足す F カッコ N 足す1っていうのは結局だから P が3なんで3カッコ N 足す1定数が3で指数の部分は R がマイナス2分の1だからマイナス2分の14の N 足す1乗が2カッコ ANプラス 3N 足す3引く2分の1かけ4の N 乗っていう風になれば、あとはもうこれ一発で解けちゃったらおしまいですよ。A1 がマイナス6なんで、この数列っていうのは、マイナス6代入すると、マイナス6、マイナス、ここは1だから、6、プラス6、3足す6、引く、4割2だから2ですね。マイナス2。
諸行マイナス2なんで、この an プラス 3n プラス3引く2分の1かけ4の n 乗っていう数列は諸行がマイナス2、公比が2で n 引く1乗と。ということはまた移行したらおしまいと。an は、これが一番先頭がきれいかな。2分の1かけ4の n 乗は別にこのままでもいいけど、じゃあ、2分の1かけ4の n 引く1乗にすれば4が1個前出てきて、2かけ4の n 引く1乗かな。の方がきれいかな。見た目が。まあ別にこのままでもいいんですけど。で、マイナス 3n 引く3。引く。で、これはまあ、2を1個上げちゃえば、2の n 乗ということになりますと。じゃあ以上です。ありがとうございました。岡山で本第1弾、第2弾、第3弾、すべて10版出題ありがとうございます。で、この第2弾のブルーバックスの大学入試数学100選の、構成を手伝ってくださったのが、私の動画のコメント欄に、回答を寄せてくださっていた、PC サンタロウさんという方が、動画の回答解説を丁寧に PDF にまとめてくださったものをノートで、第1弾200選を発売したところ好評につき、第2弾の、50選も発売しております。そちらはノートなんで電子の特徴としてワンクリックで解説動画にも飛べて、非常に使いやすくなっているので、ぜひそちらも概要欄から購入よろしくお願いします。